はい、こんにちは。これから、バスリーダーを作ってみたいと思います。今回作るのは、僕が使っている、ノッテッド3セクションバスリーダーというものです。まず用意するものはですね、こちらのですね、タイングツールですね。これはブラッドノットツールとも呼ばれます。ノッテッドリーダーはブラッドノットで作りますんで、こういったツールがあると便利です。で、このブラッドノットツールっていうのは、これはフロッグヘアというリーダーメーカーのタイングツールですけども、それ以外にもいろいろとこうあります。基本的にはこうクリップと中心の棒がセットになっているようなもので、非常に作りやすくなりますんで、こういうものがあると便利です。それと、リーダー材ですけども、今回はですね、こちらの、四つ編みさんのショックリーダー。まあ、これ主に、海用の、まあ、ショックリーダーですね、いわゆる。ソルトウォーターの PE の先に使うショックリーダーとして売られているものです。これも非常に性能がいいもので、ここにも書いてありますけど、通常のナイロンの 2000% の耐摩耗性能を持っているという、 2000% アップ耐摩耗性能があるというふうに言われている、四つ編みさんの DMVNS ナイロンというものを使います。で、もともとノットレスリーダーがあるのに、ノッテッドリーダーを作る意味っていう意味では、まあ、やっぱりノットレスリーダーって結構価格が300円とかしますんで、コスト的に非常にまあ安くなるというのと、それとやっぱり自分の好みのリーダーを作ることができる。特にチペットはまあバスリーダーはほとんど売られてませんし、日本では。で、チペットもあまり太さ14ポンドぐらいしかないんですね。で、日本製だとほとんどなくて、しかも輸入品になるんで、余計コストがかかって高いリーダーになるっていう部分もありますんで、そういう意味では日本製の、ショックリーダーとして売られているリーダー材で自分好みのリーダーを作るというのは非常に意味があるというふうに思っています。で、これはその3セクションバスリーダーですんで、まずバット部分ですね。こちらがバット部分の、14号になります。太さ 0.62 ミリの、バット部分のリーダー、こちらを、122センチ取ります。そして続いてミッドセクションですけれども、ミッドセクションはこちらの8号ですね。8号の太さで言うと、これは 0.47 ミリですね。これを46センチ取ります。で、最後ティペットになりますけれども、ティペットはこれ、太さが4号 0.33 ミリ強度は16ポンド。こちらが、61センチ取ります。はい、で、今の長さ全部、合計しますと、229センチとなります。ちょうど 7.5 フィート。7.5 フィートの、チペットが16ポンド、太さ 02X のノッテッドリーダーを作るということになります。ただし、長さについてはですね、基本的には結び代が必要ですんで、例えばバットセクション122センチって申しましたけども、まあ、実際には10センチ多めに取ると、132センチ取ると
結び代をその部分で使うということになりますので、実際には、今言った、長さプラス10センチぐらい、カットしてその部分で結び代を使って、ノッテッドリーダーを作るという形になります。それ以外に必要なものとしては、このラインクリッパーですね。それとあとあったらいいっていうのがこのゴムの、ネオプレーンゴムの、こう輪っかなんですけど、これは引き締め結びのノット部分をこう引き締めるときに、指が痛いの でかなり太い、ナイロンを引き締めることになるので、こういうものがあった方が便利です。はい、それではですね、実際にノッテッドリー3セクションバスリーダーを作ります。まずこのように、ノッテッドツールを、置きまして、まず太い、バット部分ですね、先ほど言った、14号、これを132センチ取ってこのツールにこのようにセットします。で続いてミッドセクションですね。ミッドセクションは、長さ46センチ結び代10センチ足して56センチ、取ります。で同じようにこのようにセットします。この棒をですね、この間に入れます。こうですね、はい、これでセット完了です。でここで、このように5回比寄ります。1、2、3、4、5、この状態で、こっちの端っこですね、これは、バットの部分ですね、バットの端っこをクリップから外してこの輪っかに差し込みます。で差し込んだらちょっとこう締め込んでやります。こうですね。で続いて反対側ですね。反対側もクリップから外して、今度は下から上に通します。こうですね。で同じようにこういうふうにちょっと引き締めてやります。こんな感じですね。でこの状態で、両方こう引っ張ってやります。で少し引っ張って締め込んだ後にこのピンを抜き取ります。そして、ちょっと湿らせてやります。これ私口で舐めますけど、ちょっと湿らせてこのまんま締め込みます。こんな感じですね。でさらにここでさっき言ったこのゴムが活躍します。こいつをこう指にくぐらせまして、でもうこのクリップから外してしまって構わないです。で巻いてですね、巻いてさらにこう締めてやる。かなりこれ硬いです。十分締め込んだら
余白く部分をカットします。思いっきりこれもう端っこ完全にカットします。こうですね、こっち側もカットということで、結び目はこんなこう細長い卵型みたいな感じになるのが普通です。はい、で、次にミッドセクションをセットします。で、今度はチペットですね。チペットは太さ4号 0.33mm、 強度は16ポンドですね。これを61センチプラス10センチですから71センチ取りますね。そしてこのようにセットしますですね。で、同じように先ほどのこのバーをですね、この中に入れます。こうですね、これでセット完了。そしてこいつをまた1、2、3、4、5と5回寄ります。そしてこちらの切れ端をですね、また外しまして、上から下に通します。で、反対側も今度は同じように、今度は逆に下から上に通してやります。こうですね。で、こう締め込んでやります。で、この状態で同じように両脇を締めて、ある程度締まったらピンを抜いて、それでちょっと湿らせます。で、同じようにグーッと締め込んでやります。で、抜いて、ゴムに巻きつけて、こっちも巻きつけて締め込みをします。はい、で、カットします。これでちょうどほぼ 7.5 フィート02X ティペット16ポンドのリーダーが完成します。ただ最後こうやって市販のリーダーと同じように巻いといて、バット部分でこうによって、完成と。ですね。